もしあなたの町が未知の感染症に侵されてしまったら、1943年ヨーロッパ有数の大都市イタリア・ローマ、第二次世界大戦の真っ只中のこの時、ローマの街は物々しい喧騒に包まれていました。ユダヤ人ども、こっちに来い。険しい表情で叫びながら市民を連行しているのはナチスドイツの憲兵。当時ローマを占領していたナチスは、彼らが劣等人種と見定めていたユダヤ人の一掃作戦を開始。ユダヤ人と思わしき市民は皆自宅から無理やり連れ出され、強制収容所送りにされていたんです。そんなナチスの魔の手は一般の民家だけにとどまらず、なんと病院にまで及んでいました。ほら、お前も来い。何？立ち上がれない？立ってでも来い。ユダヤ人と判断されれば病人までも連行される惨状。しかしこの状況において一箇所だけナチスの憲兵たちが絶対に近寄らない病院があったんです。その病院とはローマ市内に位置するパテベネ・フラテッリ病院。院内から漏れ聞こえてくる大勢の患者たちが咳き込む声。そう、この病院にはとある病気を患った数百人の人々が隔離されていました。この年に新しく発見されたその病気は精神異常を引き起こす世にも恐ろしい感染症だったんです。第二次世界大戦中のローマで蔓延した恐ろしい感染症。ナチスの憲兵も近づこうとしなかった恐ろしい感染症の正体とは。感染症に苦しむ患者たちは果たしてどんな結末を迎えるんでしょうか。おざす、来世はヴァンパイアになりたいよ、ケンちゃんです。来世はでけえな声。私になりたい闇闇かです。すげえ自信だな、いいな。やっぱり愛してあげないと。私たちの子供が生まれたとしてもさ、二人のじゃないのよ。知ってるわ。決してね。あなたはあなたで素敵なのよってしっかり愛してあげないとなって思うわよ、私。そうだね。結局親が子供に自信与えてあげるっていうのは大事ですよね。ね、言うとこはしっかり言わなきゃいけない。認めてあげるべきとこは認めてあげるべき。なんかその前段階ですけど、そもそも。あ、そう。いないんですけど、子供なんか1000人ぐらいいるって噂聞いたんですけど。全人類子供みたいなもんや。いや、人類少ねえんだ逆に。本日ご紹介するのは第二次世界大戦中にイタリア・ローマで蔓延していた病気、軽症候群についてなんです。これですね、感染症なんですけれども、ナチスのユダヤ人迫害と重なって大きな騒動になったんです。今回の話でナチスが絡んでくるわけしかも。感染症ってかなり物騒な話だけど、なんかもう聞いたことないけどね、そんな話ね。そうなんです。当時ね、ローマではナチスのユダヤ人迫害がピークを迎えていたんです。そんな状況下でこの感染症はどのように関わってくるんでしょうか。見逃された病院。1943年、今回の舞台は歴史と芸術の街イタリアの首都ローマ。街のそこかしこにはためいているのは鍵十字の旗。そう、この頃のローマはナチスドイツの占領下にありました。第二次世界大戦においてイタリアはナチスドイツ、日本と三国同盟を締結。しかし結局連合国軍に連戦連敗し、イタリアが機能しないと悟ったナチスは1943年の夏から軍を展開しローマを占領。そしてローマを含むイタリア北部に傀儡国家サロ共和国を作り、連合国軍と対峙することにしたんです。そんなサロ共和国内でもその他の占領国と同じようにナチスによるユダヤ人の迫害が行われていました。そもそもイタリアではナチスの占領が始まる以前から前首相ムッソリーニの政策により反ユダヤ人の思想が広まっていました。とはいえナチスほど苛烈な迫害は行われておらず、難を逃れた多くのユダヤ人がローマに留まっていたんです。そのローマがナチスの占領下に落ちたとすれば、もはやどうなるかは目に見えたもの。こっちへ来い。民家へ強引に押し入るとユダヤ人の家族を乱暴に引きずり出したナチスの憲兵。1943年10月以降、ローマの街では至る所でそのような光景が見られるようになっていました。そう、ナチスはローマ市内のユダヤ人ゲットーをはじめ様々な施設でユダヤ人の一斉検挙を開始したんです。でも何回聞いてもね、ナチスのユダヤ人迫害っていうのは胸クソが悪い、本当に後世に語り継いでいかなきゃいけないものなんだけど、ゲットーって初めて聞いた。そういう収容させられた施設みたいなこと？そうなんです。なのでこのゲットーはね、ナチスのユダヤ人迫害の政策においては欠かせないものだったんです。聞き慣れないね方も多いと思うんですけれども、本日のメトラキーワードゲットーについて。ゲットーとは宗教的に少数派のユダヤ人が暮らすために設けられた居住区。古くは宗教弾圧の意味で作られたもの。一方で第二次世界大戦中、ナチスの各国への侵攻が始まると、ゲットーはユダヤ人を根絶やしにするための居住区へとその意味を変えていくんです。ナチスは各国に設けたゲットーに一時的にユダヤ人を集め、強制収容所へ移送するまでの中継地点としていたんです。強制収容所へ送られずともゲットーに住まわされる時点でユダヤ人たちは相当に過酷な生活を強いられることに。例え
例えばポーランド・ワルシャワのユダヤ人ゲットーでは一部屋に9人以上のユダヤ人が強制的に押し込められ暮らしていました。食料はドイツ人の10分の1の量しか与えられず、居住区の下水設備も行き届いていない不衛生な環境、餓死者の続出、伝染病の蔓延でゲットーの内部は目も当てられない状態となっていました。こうしてユダヤ人ゲットーをはじめローマ市内の様々な施設のユダヤ人を強制収容所送りにしていったナチスドイツ。彼らの魔の手はなんと病院に入院しているユダヤ人にまで及んでいました。病気だろうが関係ない、ユダヤ人どもは全員連行する。しかしそんな中でも一箇所だけナチスに見逃されていた場所があったんです。次はファテベネ・フラテッリ病院ってとこを当たるか。おい、そこはやめとけ、とんでもないことになるぞ。ファテベネ・フラテッリ病院、ローマ市内テベレ川の中州に位置するその病院にナチスの憲兵は一切近づこうとはしませんでした。なぜならその病院では未知の感染症が蔓延していたから。ナチスの憲兵たちは自身がその感染症の被害に遭うことを恐れ、ファテベネ・フラテッリ病院のガサ入れだけはずっと避け続けていたんです。ユダヤ人根絶やしにしてやるって考えてるナチスでさえ近づかなかったってことは相当やばい感染症なんじゃない？そうなんですよ。もしね、ナチスの内部で蔓延していたら、もう戦争とかそういうところの話じゃないんですよ。軽症候群。ファテベネ・フラテッリ病院にその感染症の患者が現れ出したのはちょうどナチスのユダヤ人一掃作戦が始まったのと同じ頃、院長のジョバンニ・ボロメオは患者たちのその症状に頭を抱えていました。結核のような症状だが何かがおかしい。患者たちが訴えるその症状は頭痛や吐き気、慢性的な咳など。その特徴からボロメオはこの病気を当時蔓延していた結核だろうと考えていました。しかしいくら投薬治療を行っても症状は一向に改善せず、入院患者の数は日増しに増えていったんです。そして感染から数日が経過すると患者たちにさらなる異変が現れます。そんな、これは一体何の病気なんだ。急激に症状を悪化させたその患者を前に明らかな動揺を見せる院長ボロメオ。彼の目の前でその患者は泡を吹き体をビクビクと痙攣させていました。そう、もうお察しの通り、ファテベネ・フラテッリ病院で蔓延したこの感染症は結核などではなかったんです。体が痙攣しだすってめちゃくちゃ怖いじゃないの。そんな絶対移されたくないわよね。しかもね、感染症なんで患者さんを見ている医者の方もね、いつ移るか分かんないっていうね、そんな究極の状況だったんですよ、当時は。ボロメオをはじめとするファテベネ・フラテッリ病院の医師たちが調査を進めた結果、この感染症は神経系統に害を及ぼすものと判明。初期症状は咳や頭痛、発熱など結核に似たものでしたが、重篤化すると全身の痙攣、麻痺を引き起こし、最終的には呼吸困難で死に至るとされました。さらにこの感染症の恐ろしいところは、そうした身体的なもの以外にも重大な症状が確認されていたこと。ちょっと、どうして私だけご飯がないのよ。この病院もユダヤ人を差別するの？昼食の時間を迎えた際、他の患者が食事をする様子を見て怒り出した一人の患者。看護師たちは彼女のその言い分を聞き、困ったようにため息を漏らします。なぜならその患者はつい数分前に食事を終えたところだったから。そう、ファテベネ・フラテッリ病院で蔓延していたその感染症は時に精神にも異常をもたらし、痴呆症のような症状を見せる患者が多数いたんです。くそ、ただでさえナチスの占領で国が混乱しているというのに、とんでもない病気が流行ってしまったものだ。ボロメオはそこから感染力の強いその病気をどうにか鎮静化するため、院内に専用の隔離病棟を設けます。この病棟で隔離される患者の数はあっという間に数百人にまで膨れ上がっていきました。どの医学書にも載っていない未知の感染症。ボロメオはその患者たちのカルテにこう書き記します。軽症候群。そして実のところ、この軽症候群にはここまで紹介した数々の恐ろしい症状を凌駕する衝撃の事実がまだ隠されているんです。何？これだけでもめっちゃ怖い病気じゃない？どういうこと？何がわかるの？ここから。軽症候群には一体どんな秘密が隠されているのか。それはナチスのガサ入れがこの病院にやってきたタイミングで明らかになっていくんです。ナチスが恐れた感染症。1943年10月末、この病院にゲットーから逃げ込んだユダヤ人がいるはずだ。全員表に出していただきたい。ファテベネ・フラテッリ病院の受付でそう告げたのは、鍵十字の腕章を身につけた軍服の男。そう、ナチスドイツの将校が複数人で病院のガサ入れにやってきたのだ。私が院長です。ユダヤ人は一人も入院していません。毅然とした態度でそう答えたボロメオ。しかしナチスの将校が実際に病棟の様子を見ずに納得するはずはなかった。まだ見せてもらっていない病
病棟がある。速やかに見せなさい。将校のその言葉を聞くと、ボロメオは困った表情を浮かべ、大きくため息をついた。そして彼ははっきりとこう答えた。それはできません。ナチスの将校に逆らうようなことをすれば、たとえユダヤ人じゃないとしても無事で済む保証はない。しかしボロメオは何があろうと入院しているユダヤ人を彼らに引き渡そうとはしなかった。お前逮捕されてもいいんだな。ナチスの将校たちは堅くなな態度を取るボロメオを睨みつけると、厳しい口調でそう言った。すると、どうしてもとおっしゃるなら一度隔離病棟の様子をご覧ください。半ば呆れた様子で将校たちを隔離病棟へ案内するボロメオ。その病棟に広がっていた光景に将校たちの顔は一気に青ざめた。そこでは数百人の患者たちがこれまで見たこともないような苦しみ方で病魔と戦っていた。ひとまず今日のところは撤収だ。ご協力感謝する。そう言うと将校たちは足早に病院を後にした。そして次の瞬間、やったー、ナチスのガサ入れをやり過ごしたぞ。数百人の患者たちは咳込むのを一斉に止め、抱き合って喜び始めた。どういうこと？これ患者が一気に咳込むのやめれたの？これね、一体どういうことなんでしょうか。ボロメオ先生、ありがとうございます。あなたは命の恩人だ。ナチスの将校が立ち去った後、軽症候群の隔離病棟は患者たちの感謝の声で溢れていました。そして院長のボロメオは患者たちに向かい、はっきりとこう言ったんです。偉そうにしてる割にバカな奴らだよ。こんな嘘の病気に騙されるなんて。そう、実のところ軽症候群という病気は存在しない感染症。病魔に苦しんでいるように見えていた患者たちの様子は全て演技。痙攣や麻痺、痴呆症などの症状はナチスのガサ入れを追い返すために病院のスタッフがでっち上げた作り話だったんです。ナチスからユダヤ人の方々を守るために偽の感染症を演出してたってこと？そうなんです。すごい。自分たちがいつ逮捕されてもおかしくないような行為じゃないですか、本当にすごい勇気がいる行為だと思いますよ。なんでそんなことをしたのかというと、実は院長のボロメオがナチスの政策に強い反対意志を持っていた人だったんです。ナチスのガサ入れは難なく追い返せました。これもパルチザンの協力のおかげです。ナチスの将校たちが病院を立ち去った直後、病院の地下室には何者かに無線を飛ばす院長ボロメオの姿が。彼が無線を飛ばしているその相手は、ナチスに占領されたローマ市内で抵抗勢力として戦い続けている反乱軍パルチザン。そう、ボロメオはパルチザンの協力者でした。彼は病院の地下室にパルチザンとの連絡が可能なラジオ局を設け、活動拠点の一つとして提供していたんです。そもそもボロメオはナチスの思想を取り入れていたイタリアファシスト党の独裁体制に反対し続けてきた反ファシスト。彼がこのファテベネ・フラテッリ病院の院長になったのも、この病院がファシスト党の息がかかっていない病院だったためでした。ボロメオはファシスト党に関係のある病院からのオファーを何度も蹴った挙句、ファテベネ・フラテッリ病院へとたどり着いていたんです。病院の院長が反乱軍の長だなんてさ、映画とかでしか見たことがないような展開じゃないもんね。しかもすごいわね、勇気持ってバレるともわからない病気を偽で演出して流行らすってよく思いついたわね。実はね、この軽症候群はボロメオが一人で考え出したものではなかった。あ、そうです。どうかこの病院でユダヤ人をかくまってもらえないだろうか。ナチスのユダヤ人一斉検挙に際し、そう訴えながらファテベネ・フラテッリ病院へ駆け込んできたのは、2人のユダヤ人医師ビットリオ・サセルドッティとその同僚アドリアーノ・オッシチーニでした。大勢のユダヤ人を連れた2人はパルチザンの協力者であった院長のボロメオを頼りにゲットーから逃げ出してきたんです。院長のボロメオはこの頼みに2つ返事で答え、彼らが連れてきたユダヤ人を全員病院へ受け入れました。さらにサセルドッティ、オシチーニの2人が軽症候群を考案し、ボロメオが偽のカルテを手配。こうしてナチスのガサ入れをやり過ごす作戦が実行に移されることに。ちなみに軽症候群の K はナチスの司令官アルベルト・ケッセルリンク、ヘルベルト・カップラーのイニシャルから取ったもの。3人のお医者さんが力を合わせて考え出した作戦だったわけね。そうなんです。実はね、このイタリアはナチスが占領した地域の中でも一番ね、ユダヤ人迫害の被害が少なかった場所でもあるんです。ボロメオのようにナチスに反対するいわゆる反乱分子が国中にいたんです。当時ナチスのユダヤ人迫害の被害者はヨーロッパ全域で350万人にも及んでいました。しかしイタリア在住の4万5000人のユダヤ人は最終的に約 80% がナチスの魔の手から逃れることになったといいます。それも反乱軍のパルチザン元医、その協力者となった医師ボロメオの
ような存在があってのこと。この他にもイタリア全土の修道院やカトリック教会は逃げ延びたユダヤ人のシェルターになっていました。修道院や教会はローマ市内に位置するバチカン市国の施設となるため治外法権となり、ナチスも手を出せずにいたんです。中にはユダヤ人を住み荷に紛れさせバチカン市国への密入国を手伝う抵抗勢力も。これらの正義の心を持った人たちの決死の抵抗により、当時のイタリアではユダヤ人迫害の被害が最小限に抑えられていたんです。2004年、イスラエルの国立記念館ヤドバシェムは自らの命を賭してユダヤ人を救った人々に与えられる正義の人の称号をボロメオに授与。これはボロメオが亡くなってから実に43年後の話でした。ナチスの脅威に屈せず狙われた無実の人々のために戦い続けた意志の勇姿はこのようにして今なお後世の人々に語り継がれているんです。